こんにちは。なほは、これからね、もうこれからっていうか午後は、今日はレッスンがあるので、そう、ちょっと今日ちょっと寒かった。朝起きた時さ、ちょっと寒かった。そう、なんか今日でも意外と早く目覚めちゃって、なんか自然とパッと起きれて朝ね。で、温かい豆乳、ホット豆乳飲んだんだけど美味しいわ。配信ってことはメイクですか？メイクですね。ほとんどね、この時間はねメイクしてるね。レッスン、最近レッスンの時にちょっとメイクするのにハマってるっていうか、気分をね上げるためにね、気分がちょっとでも上がるように。ひたひたして横になってます。あら、熱出てる。予選会見てた。うわ、予選会もうそんな時期か、やばいな。中心さん、あとありがとうございます。なんか今ちょっと微妙な時間だね、朝と昼。微熱か。私も9度ぐらいまではいかなかったんだけどね。ステージに立ってる時のような気持ちでレッスンできました。あー、確かに確かに言われてみればそういう、そうだね。大人しくしてください。今日はインフルか。わー、やば。インフルの予防接種。うわ、そっか、もうそうだよね。今日は自然教室。自然教室じゃない。自然じゃないな。自然の逆な、人工教室家はなんて、なんかお昼ご飯食べながら見てる。お昼ご飯早いね。する気が、外出する気が起きない。まあわかる。もうね、一気にもうね、スイッチ入んないと無理だよね。打ったところか。
はまあ食べてきてほしいんだけど、かゆい。なんかさ、1回目のワクチン打った時はかゆくはな、かゆいっていうか痛かったんだけど、それ終わってからなんかすごいあざみたいなできちゃってて、できたのね、青あざみたいな、なんか肩パンされたみたいな、ちょっとあざができちゃってて、そうで、なんかずっと消えなくて、そうずっと消えなくてね、でも、まあ、今は消えました。今は消えたんだけど、謎のあざができたの、怖い。眠気にまとわりつかれているんですけど、眠い時はどうするか、自分の顔を往復便としよう。みたいな、出る人は出るみたいな。あ、そうなんだ。でもそんなやばい、くはないか、やばくはないかっていうか、まあ大丈夫でしょとか思っていたけど、なんか別に痛くないし、痛い朝じゃなかったから、まあいいやと思って。なんか気にしないようにしてたんですけど、なんか衣装でさ、肩が出る衣装着た時に、なんかがっつり見えちゃってて、そのあざが。がっつり出ちゃってたので、マジで超特殊メイクみたいな、するんかレベルで、あのお化粧、あの何、隠すコンシーラーってやつをめっちゃ重ね塗りしたんですけど、そう、なんかそのあざ系ってちょっと消えづらいっていうか、メイクとかで隠しづらいっていうか、ニキビとかだったらまだね、あれなんだけど、あざってちょっとなんていうの、色がさ、ちょっとあれだから、ちょっと結構重ね塗りしないと、そうダメだったので、自分のメイクの時間よりもめっちゃ時間費やしたんじゃないかぐらい、あざ消しに時間を使いました。野球場は可愛いんだけど、日本3位のうちな、え。今日寝起きの最初の言葉、寒です。色白は無ですが、その肌のね、色にもよるよね。私なんかすごい、目なんかでも色がやばかった、青あざの色だ。なんでと思ったら、だってぶつけてさ、ないんだよ。ぶつけてないのにさ、注射打ってあのどこもぶつけてないし、なんかなんかで何もしてないのよ。
何もしてなかったのよ。触ってもないし、なのに朝になったんですね。だから怖いなと思って、なんで副反応ってちょっと特殊だなとちょっと思って、うん、うん、めちゃくちゃバレます。あざとかわいいなりません、あのならない色してた。なんでまあその朝できちゃできたよっていうか、もしできたらまあいつかは消えるから大丈夫ですいつかは消えるからまあ安静にしてれば大丈夫だよって伝えておきますね。今後の年出していいかな。寒い？寒いか。寝るな。なんか種類によって違うのかね。そういうことですか。3回目のワクチンって打つんかな。今めっちゃ腕痛い。痛いよ。痛いよね。腕は痛い。辛い。この時間ってさ、あ、でももう11時だ。11時12分。31歳、おめでとう。誕生日、おめでとうございます。みたいな話出てますよ。そうなのよ。ちょっと打つんじゃないかと思われるんですが、え、どうなんだろうね。打った方がいいなら打つけどもね。打ちたい、打ちに行くけど、もう痛いの嫌なんだよ。あの注射はいいよ、注射は入りいいのよ、全然注射いいんですけど、腕痛い、もう腕痛い、熱やだ、ほんとそれ。インフルの注射だから何も体調悪くなんないの、すごいな。今日天気いいね。天気がいいですね。インフルエンザは打つとは思うんだけど、毎年メンバーとね打つんだよね。インフルはチクッてするの痛かった。チクッてするんだよ。チクッてするのがあり、それはね全然あり、平気なんですよ。怖いとかあんまないのよ。
怖さあんまないです。850、2回目2回目じゃない無意識に2回目とか言ってたけど、1回目、バリバリ1回目、めちゃめちゃ嘘つくやん。50だ、50だって、あと50で900か。ワクチンにワクチンの2回目に引っ張られちゃってる。50です、ありがとうございます。やばい、工事が、これ、あ、待って